大阪で結構夜中まで飲んで、うん、まあフラフラ帰ろうとした時に、うん、あこんな時間までやってるんやってマッサージ屋さんがあったんですよ、うん、でちょっと疲れてるしマッサージしてもらおうかな、うん、マッサージしてそのまま帰ってバッて寝ようかなと思って行ったんですよ、うんうん、ほなまああのちょっと中国系の方がやってるようなマッサージで、うん、バーッてやっていただいてあまりにも気持ちよかったんで僕結構疲れてたんで、うん、もう爆睡しちゃったんですよ、うん、まあ紙パンツ1枚なんですけど、うん、紙パンツ1枚で爆睡しちゃって、うん、で60分ぐらい経った時にお客さん時間ですよって言われたんですよ。で、あすいません寝ちゃってましたすいません、うん、あ寝ちゃってましたね。そしてもうお客さん元気ですねって言うとこう紙パンツのあの先端をピーンってやられたんですよ。どうしますかここで終わりますか延長しますかって言われて、うん、あ延長しますって言うんです。じゃあとりあえず30分だけ延長いいですかね。はいはいいいですよって言って、うん、でもうそのままマッサージ続けられてまた僕爆睡しちゃって、うん。はい、30分経ちましたよ。お客さん元気ですね。ピンって。あとピン、ピン、ピンって、あの、紙パンツの、なんていうんですかね。うん。はい。先頭ピンってやられて。元気ね。ピンってやられて。ピンってやられて。あ、これは、ああ、なるほどな、と思って、うん。どうしますか延長しますかって言われて。うん、あ、じゃあ30分延長お願い。こうしてるで。してあのちょっと一個だけ聞きたいんですけど、うん、なんかあのもしかしたらなんですけどもこのマッサージとまたちょっと違ったなんかあのスペシャル的ななんかあの気持ちいいことは待ってたりするんでしょうかみたいなことを言うたんです僕が待ってたりするんでしょうかって言うたらうちそんな店ないよそんなやりたくな自分でやれってティッシュの箱パーン投げられたんですよ。タバコ吸っとくからって言って外でタバコ吸っててまだかまだかまだかっていうことがありました結構あの真面目に、はい、あの高校3年間ラグビーに青春捧げたんですよ、うんはい、割かしあの本気でやってて、はい、であのラグビーの経験者の方は分かると思うんですけど僕ラグビーやってる中やったら普通の人やったら結構ごつい方なんですけど、はいはい、まだこんなんもう横も縦も、うん、むしろ横とか分厚さが全然足りひんぐらいガリガリなんですよねラグビー界やったらこんなの、うん、だからこの体をハンデを生かすためにすごい練習をしてて、うん、ほんでもう先輩とかにもいろいろアドバイス聞いてそこで得た方法がですねあのいわゆる肛門にものすごい力を入れたら、はい、石のように硬くなれると、うん、息止めて肛門をギュッとやったらビタッとこうやって動かんようになるんですよ、うん、これぐらいの体でも、うん、でそれの練習してたおかげで僕はあのいわゆるその肛門活躍筋っていうのが人の8倍ぐらいの筋力持つようになるんですよ鍛えたからねギュッとこうもう本当にこういう状態なんですよ、うん、はいはいはい、はい、で僕悲しいことにもう高校生の時から薄々感づいてたんですけどこれ性癖が M なんですよね、うん、で、はい、僕だってやんちゃしたいんですよ、はい、いろいろ、はいはいはい、でもできないんですよ硬すぎて自分でまあまあキュッとなるからねやろうとしても何も入んないんですよだから皆さんはモンなんですよね、うん、はいはい、はい、出て入ってて、うん、皆さんモンなんですモンですね、はい僕便なんですよ。うん、帰りがないですよね。でもこれもう悲しいんですよ。すごいシザーハンズなんですよ。本当にシザーハンズも抱きしめたいのに抱きしめたらちょきって切ってしまうけど、僕も入れたいのにこうなんですよね。でこれもうなんとかしたいと思って、まだとあの大阪住んでた時に調べまくったんですよ。うん、雑誌。はいはいね、ほんでそういう編集者の人と仲良くなってちょっと聞いてみたりしたら、うん、ほんで東京の五反田という町にすごいプロがおると、はいはい、今まで、うん、もうほんまに団子屋さんより貫いてきた人がおると写真だ、うん、ほんまですかとそうだ、ね、僕ベンですけどと、はい、いやその人はもうそんな関係ないと、はいうん、中村モンドより刺してきてるみたいな、うんその人訪ねますと、はい、で東京で仕事の時に、うん、次の日あの大阪戻るだけやったんでもうお休みみたいに自分にしてあの帰りの新幹線自分でやりますって言って宿泊も自分で取りますって言って、はい、取ってもう備えて体調整えてですよ、うん、前日サウナ行って体柔らかくして
一応努力もしてでも緩めにして蒸気を当ててねこれなんかちょっと柔らかになるんちゃうか思って、で訪ねたんですけど、ほんまにすごい人が来て、まあそういう店訪ねて、そういう、まあ、ラブホテルみたいな場所に行ったら、もう扉開けた瞬間脱ぎなって来たーと思って、やっと俺の開通式が今始まるんだと思って、はいって言ってもう4秒ぐらいでザーッと全部脱いで出しな、でまあそういうお尻向けたんですよね、はいはい、でその人がこうまず指でねちょんと触って、おいなんだよこれってちょっと違うって今までと、なんだよこれなんだよこれ、あんた2階から落ちたことあるみたいなこと言われて、それぐらいカチカチのバーンなってそう、もう潰れてしまってると、ちっちゃすぎると、いやだ僕実はこういろいろ説明して、はい、あなたを訪ねてきたんです、わかったじゃあ本気出してやるよ、おって言うて、ほんでまあそっからもうここでは言えないようなこといろいろあったんですけど、うん、どうやってもやっぱ入らないんです、しゃあないね、今までギュッと頑張ってきたから、ほんでもう俺ももうボロッボロ泣いて、うん、まあ、恥ずかしい話ですけどね、はい、いわゆる女王様にボロボロ泣いて、女王様もう僕死んでもいいです、だからもう思いっきし殺す気で貫いてください頼む、はい、分かったやってみようって、手つきな、手ついて手と膝をついてね、こうやってでこのスティック状のものをカバンから出してシャーン、行くよって言って、はい、グッと疲れたら僕やっぱり硬すぎて、もうほんまにこのままの体勢でホワイトベースみたいにスッと前進んで、あんた才能ないわ帰りなって言われて帰らされて希望総連っていうあだ名の評判のおじさんがおったんですよなんでなんで希望総連なんか言ったら、僕ら公園で草野球とかするじゃない、草野球でもまあその定休野球で、ほんなら、お前ちょっと来いってそこにおっさんがやってきて、お前そのキャッチャーやってるお前ちょっと来いとか言って、で、こんなん殺すとか言ってお前こっち来い、殺す、小学生でビビるまくれないよ、ビビるね、やばい殺される思って、とりあえずバーってこうバットとか置いていったらガバッて抱え上げて、希望ソーレンって歌ってポン放り出すんですよ、そういうおっさんがおったんですよ、でたまに小学生の背高いやつおるじゃないですか、もう175を超えてるぐらい、そうおっさんちょっと小柄なんで、そういう時はお前ちょっとこうやってて、ちょっともうせえみたいな、で両手両足つかして、ほんなキーボードみたいにそれで希望ソーレンって背中でやるんですよね、うわこのおっさん怖いなと思ってたんですよ、でももうその怖いな、はい、なんか怖いな、そういうのな、現れへんのを待つしかないの、なんか言葉自体も怖いなんですか、希望ソーレンなんか怖いな、はい、なんか組織のもんかなと思ってたんですよ、で時は流れて僕中学生になって、あの公園とまだもしかして希望ソーレンのおっさんおんのかなと思ってある日、はい、思いついて思ってちょっと見に行こう思って、今やったら怖ないし思って、チャリンコでバーって行って見てたら子供たちが野球やってるんですよ、もう来よったんですよ希望総連に、まだやってんねや思って、5年以上経ってんのに思って、でいつものようにパッと子供抱えてギターみたいにして歌ってるのを、中学になって改めて気づいたんですけど、実は希望総連じゃなくてキープオンソウルトレインって歌ってたんですよ英語わかるようになったら実はキープオンソウルトレイン、結構なんかいい感じの歌詞だよ学がなかったから、そうなんですよ、わからんかったんや、すごいこと教えてもらったんかもしれないな、はい、横断歩道で待ってちょっと、まあ、世知辛いと言って誰が悪いんだっていう寂しい話なんですけど、横断歩道で待ってたんですよ、まあ、前に女の人が、まあ、立ってたんですよ、斜め前ぐらいに、でこれ結構女の人に聞いたら結構あるあるらしいんですけど、なんかあのカラータイツみたいなの上にミニスカートみたいなの履いてて、なんかそれがね、一回トイレ行った時かなんかにスカートをタイツの中になんか入れちゃってるみたいな、お尻丸出しみたいな、これ女の人聞いたら結構あるのよって言うんですけど、お尻がま言ったパンツというかタイツが丸見えで、うわっと思ったんですよ僕、ま
ちょっと見とこうと思って、すごい綺麗な人だったんで。よく出会うな、そういうの。そうなんですよ。それを、一緒に信号待ち、まあ、同じタイミングで信号待ちしてただけの人なんですけど、おばちゃんがね、直してあげたんですよ。パーって言って、あっってなって。で、こう、パーってやった時に、多分女の人はその、急にお尻のあたりコソコソってされたもんやから、内緒だろってパーって言って、払ったんですよ。で、バー払ったら見たらおばあちゃんやし、多分、おっさんとかに触られたんや思って、手払ってみたら。で、多分いろいろ理解はしたんでしょうけど、なんか恥ずかしさとか気まずさで、そのもう信号変わるか変わらんかでもう走ってバーって行っちゃったんですよ。おばあちゃんは親切でやったのに、手弾かれるわ、叩かれるわ、お礼も言われんで走り去られたので、呆然としてたんですよ。そのおばあちゃんにおっさんが一人近寄ってきて、余計な真似をするな。もう救えない話。せちが悲しい。せちがないな。どこにも救いがない。せちがないわ。結構お酒が飲めるような感じのラーメン屋さんってあるじゃないですか。一品とか充実してて、はいはい、テーブルとかもしっかりあって、はい、そういうとこに僕大阪のラジオを夜生放送の前にちょっと食べに行ったんですよね、うん、で行ったらわりかし若めのサラリーマンの方3人がもう結構お酒飲んでて、うん、でまあ若い言うても1人は30枚ぐらい で2人は新入社員みたいな、うんうん、でこれがねこの30枚ぐらいの、まあ、先輩の方がちょっと聞くに耐えないようなこう説教みたいなのになってるんですよ。もう聞いてた、嫌なこと言うてるなあの人っていうのは、もうそれがもうこの人マジかみたいなこと言ってるんですよ。このお前らにはそう俺が足りん、俺この俺っていうのがこの俺たちの世界では大事、俺がやります、俺が前出ます、お前らにはオリジナルがないみたいな言ってラーメン屋でしょ。今は何回か言うとるなそれ。マジかみたいな思いながらもうラーメンもうちょっと聞いとこう思ったけど、なんでないの、頼むからお前たちそれぞれのオリジナルを明日から見せてくれ。もう若いやつ、はい、すいませんすいませんなってるんですよね。もうジョッキ全然動いてないです若いやつ、はい、すいませんみたいなって、ほんなもうそろそろ締めに入ってたんでしょうね、ラーメン3つお持ちしましたみたいな、また結構ね結構僕より大きいぐらいの女の子のドジそうな子が3つのラーメンをこう持ってきてしまった。もう2つの方もこんなになってるんラーメン3つ面白いじゃんって、もう声も震えてるんですよね。これはやばいぞと僕思ってたんですけども、まだこっちはもうオレジナルオレジナルって言ってるんですよ、こう持ってきてるのは。とんでもないシーン見てしまった。もう案の定そうドジそうな子がこの2つの方をこのオレジナルにガーンってなってる。ほんならそのドジそうな子がパニックったんでしょうね。何を思ったんか、自分がガーッやってもたのに熱っって言ってもたんですよ。熱っって言うからオリジナルがバーン立ち上がって僕ーって言うから、俺ドライヤーだな、俺ちゃん一人称僕かよ、そこは絶対俺や、そこは俺ちゃんすよ。僕おばあちゃんが岡山の人で、しばらく実は岡山に預けられてた時期があるんですよ、幼稚園の年長ぐらいの年齢なんですけども、その岡山言うてもその愛田郡ってもう今ないようなとこで、すっごい田舎なんですよ。天然記念物のオオサンショウウをうじゃうじゃ売ったりとか、野生の鹿やらイノシシやらがそこら中畑出てきたりとか、本当に山ミミズって言って他では見えんぐらいと、この30センチ以上のミミズが雨降った後は山の肌に全部出てきて、うじゃうじゃ動いて山が動いてるように見えるよ。後に F1 のサーキットが作られたぐらい何もないほんまに田舎の場所やったんですよ。もう今統合されてないんですよ、その相田君っていうとこ。すごい自然に囲まれた中で、まあ多分教育方針で預けられてたんですけど、おばあちゃんとかは要は山菜をね取るんですよ。もう食卓に並ぶのは川の魚か山菜か畑で取れたもんかいうぐらいしか並んでなくて、もう毎日山菜とか取りに行ってたんですけど、まあ、そこに僕と、まあ、おばあちゃんと僕と、親戚の千恵ちゃんっていう女の子、僕より1歳年下なんですけども、じゃあ泊まると千恵ついておいでって山菜取りに行くからって言って山のところちょっと行ったところで、まあ、僕もショッキングやったんですけど、初めて鹿の死体見たんですよ。鹿が死んでたんですよ。足どないなってんねんっていう死に方やったんですよ。なんかこんな。
目ちょっと向いてるよな、うわ気持ち悪い怖っと思ったら、やっぱちえちゃん女の子やからすごいショックやったんでしょうね、うん、死体というもの、まあ、鹿が死んでるっていうので、うんうんうん、ちえちゃん泣き出して、うん、石持って鹿の死体にあーバーン投げたんですよ、うん、おばあちゃんがそれ見て、うん、やめなさいちえって言うて、あんたなこの鹿は今から極楽行くんや、うん、極楽行って石ぶつけられた後あったらこの子どう思われるみたいな、知恵も嫌やろな、あんたからいつか死ぬねんな、ほんで極楽行った時にここ怪我してたら嫌やろみたいな、まあ、命の大切な尊さみたいなね、うん、っ語って知恵ちゃんもごめんなさいみたいな、であの町 の, あの村の若い人呼んでこれ埋めてもらうからみたいな、でとりあえず山菜取りに行こうと、もうちょっと奥行ったんですよね、でおばあちゃんがこう山菜取ってて、でなんかクッて抜いたら、さっき言って山ミミズがねビルビルビル出てきたんですよ、うわこんなんですよ、で地面上がったらペタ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 ってこう跳ねるようになったら、おばあちゃんがこう小刀ですねさっきまで命の尊さを語って小刀をサッとしてなんやこの気色の悪いってサッとそれ見てちえたんおばあちゃんに石だけ去年の冬の話なんですけど、渋谷で仕事を終えたんですよ、わりかし早い時間に終える仕事で、ちょっと時間あるなってことで、ちょっと電化製品で見に行こうかなっていう、渋谷に結構でっかい家電量販店があるんですよ、でそこに見に行こうとしてで行ったんですけど、その道路を渡ったところに喫煙所があったんですね、ちっちゃい、うんうん、あまあ薄うんで一本だけ吸ってから買い物というか見に行こうと思って、まあタバコ吸ってたんですよ、ほんなら冬やったんですけど、横に女の人もタバコ吸いに来て、結構でっかめのコート着てるんですけど、前開けてこう V の字みたいなこうニットを着てるんですけど、めちゃくちゃおっぱい大きかったんですよその人、うわっと思って、めちゃくちゃおっぱい大きい人おると思ってまあ、わっと思うね、はい、とりあえずカバンの中にいつも新幹線で寝る時用のサングラス入れてるんで、それかけてちょっと見てたんですけど、ね、はい、やっぱ自然と息も荒くなってきたのか、タバコの減りが早いんですよね、その2本目すぐつけてこうやって見てたんですけど、で見てたらそのおっぱいすごい大きい人が、ケンコバさんですよねって言うたんですよ、あっと思って、うん、まあ、サングラスパッと外して向こう見てたんですよ、あそうですって、うん、ぐらいの小芝居打ったんですよ見てなかったですよみたいなね、はい、で何してるんですかって、いやちょっと電化製品とか見ようかなと思って、こんなとこおるんですねみたいな言われて、はい、で僕あんまりねちょっと女の人ナンパみたいなことちょっとあんま得意じゃないんですけど、なぜかその人とはこうスムーズに会話できる感じがして、そういう人おるよね、はい、で何してるんですか、あ私一人で芝居ブラブラしようかなと思ってみたいな、何やそれ、結構夜まで時間予定あるんでみたいな、ああそうなんですかみたいな、みたいななってる時に急に僕おしっこをすごくしたくなったんですよ、はい、おしっこすごくしたくなって、ちょっとこんだけ喋れる人だから言うてみようかなと思って、すいません今実は僕ものすごくその用を足したくて、でもちょっとまだ連絡先とかも聞いてないんで、ちょっとその時間待ってもらっていいですかねみたいな、ちょっとお願いし、僕なんかスラスラ言えるなと思って、大胆にいけるぞ今日は思ったんですよ、あいいですよって言って、ほんでそこに電気屋さんで1階にトイレあるんで、その前で待っててもらっていいですかって、あ全然待ちますよって、よっしゃよっしゃと思って、でも僕はこの量販店行く時に一緒についてきてくれて、でそこ の1階のトイレ、ちょっと広場みたいなところの奥にトイレがあって、結構自動販売機とかベンチとかがあって、まあ、何かこうおばちゃんとかも座ってるんですけど、まあ、ちょっとここで待ってますねって言って、まあ、トイレ済まして出たら、ちゃんと待っててくれてるんですよ。で、じゃあ、さっき言ってたように、連絡先交換させてもらっていいですかって、あもちろんもちろんって携帯出してくれて。で、交換したんですよ、その場で。そうですか。やったと思って。うん、ほんで、私、じゃあ、続きでブラブラしてきますね。また、暇な時、いつでも連絡ください。って言って、帰っていったんですよ、女の子。やったと思ったら、ベンチに座ってたおばちゃんが、スーって近づいてきて、私も交換してもらえますかって言われたんです
悩ましいぞ、はい、で僕どんだけ頭をその時回転させても断る理由が見つからなかったそやろ、そやろ、目の前で女性と交換してやってもらってるからね、はい、いやできないですよ、言えないおばちゃん結構まっすぐな目でずっと待ってるんですよ、交換してくださいってこれどうしようかなと思ってどうしようかちょっとまあ下心出ちゃって僕、うん、まあ例えばこういう番組とかに呼んでいただいた時に、ああ実は僕今おばあちゃんとメール友なんですよみたいな話みたいな、ね、分かります、ね、ありますと欲しいネタになるかなという下心だって交換したんですよ、はい、でまたメールしますねみたいな、はいとか言って帰っていったんですよ、そのおばあちゃんでまあ近々そういう番組もあったんで、うん、おばあちゃんにメール打ったら、うん、帰ってこないんですか。どういうことやねおばあちゃん。何やっておばあちゃん。なんで交換したやん。帰ってこない。ハンサムじゃないと。ハンサムじゃないと。でまあ、後日1回だけ帰ってきたことがあって、1回この話をちょっと違う番組でしちゃって、うん、一応言っといた方がいいかなと思って、うん、あの、はいはいはい、出会いの日のことをテレビで話させてもらいましたっていう、うん、すいませんっていうメールを送ったら、うん、なんかね、あの句読点の丸3つの返事だけ返ってミステリアスやな何のために交換したんやな調子良かったやろね、今日私行けるわみたいな、ウェブ行けるわみたいな、あのちょっと最近いい話ブームというか、そういう番組が結構ね、なんかできていい話してくれみたいな体験した、でそういう番組のスタッフの方が僕のとこ来てくれてありませんかみたいなリサーチを来てくれたんですけど、こう振り返ってみたら僕全然ないんですよ、ね、俺なんで俺ないんやろうと思って、こういうのどうですかねって言ったら、いやなんかあんまり良くないですねみたいな、あそうですねみたいな言われて、なんで俺人生誰よりも薄っぺらなんかなと思ってて、誰でも一つや二つや三つあるんですけどね言われて、あそうですかちょっとあの思い出しておきますみたいな言ってて、で一人で考えて、なんで俺ないんやろうと思って、もしかしたら俺が僕はねあの無意識に避けてんのかな、あんまりそういうの得意じゃないというか苦手というか、そういうところにも飛び込んでいかなあかんなみたいな思いに駆られてたんですよ、でよくよく考えたらあのマンションの近くに花壇みたいなのがあるんですけど、一箇所だけ何も生えてないゾーンがあるんですよね、花壇でもそこにあの毎日じょうろで水あげてるおじいちゃんがおるんですよ、もしかしたらあれなんかいい話それこそそこにあるんちゃうかな、誰かとの約束のために水をあげてるとか、誰かを待つためにずっともう咲かないはずの男に水あげてる、これちょっと飛び込もうと思って、おじいちゃんあの前そこ水あげてますよね、うん、これなんか生えるんですかって聞いたら、いやこれな猫きよるからな毒撒いたってね、僕の人生にはちょっと訪れない怖いなと思って、こない愛のかけらもない愛なき道を行ってるんですね僕だから寂しい人生を送ってるんですよ、もう17年もそれぐらい昔なんですけど、本当にあのこの世界に養成所の頃に、あのコンビを組んでて、ネタ合わせするのがいつもあの大阪のなんばグランド花月っていう大きい劇場の近くにまあひっそりとした公園があって、そこでみんなやってたんですよ、で明日までに新ネタを作らなあかんみたいな日があって、ちょっともう結構遅いんですけど、もう11時夜11時ぐらい回ってたんですけど、なんとかネタ作ってよしじゃああと練習だけしようって言ってその公園行って練習してたんですよ、でまあ結構いつもやってるあの公園やったんですけど、もう結構冬で寒くちょっと雪もパラついてるような時で、そこ公園にいたのが、まあ、僕とその相方、でカップルちょっとホスト風の人なんですかね、それとすっごい派手な格好したお姉ちゃんという、ほんであのダンボーラーとその飼ってる犬この三角形ができてたんですでまあバーッとこう、まあ、あんまり迷惑かからないちっちゃくてバーッと練習してて、ほんならそのカップルがすっごい喧嘩を始めたんですよね、
まあ、最初からちょっと怪しかったですよ、うん、みたいなやってたんですけど、だもう女の方がえらい泣き出した。なんだ私ずっと、ほんと私ずっと騙されてたみたいな、もう男もめんどくさい、ね、もうわからんちょっともう物々しい空気になってるんですよ、うん、ダンボールのおじさんもね心配してる人を見てるんですよ、ちょっとなんか渋い感じのおっさんなんですよ、ね、買ってる家にもなんか結構シュッとした顔でこうやってああ物々しい空気になってるみたいな、いいのがこうなってる女の人かも、ね、いい加減にしてよみたいな、でも僕らもネタ合わせできへんな、ちょっともう端っこじっとしとこうみたいな、なんで私ここまで尽くしてきたのになんでそんなこと言われなあかんのよみたいな、もういいのももう一回、うん、主人の顔一回チラッて見てもう一回見たりしてるんですよとかして、はい、ほんで女の人が悪いやみたいな言ってもう服持ってガーッと男のホスト風の男のやって、うん、もう男が最後の離せよおらみたいなって、うん、二度と俺に近寄んな、うん、二度と作る見せんなみたいなって、うん、女の人その声でびっくりしてへたり込んでる、うん、泣き出して、うん、男はもうバー行ったんですよ、うん、うわーって公園がもうシッ、勇気もちょっとパラついてる中、うん、へたり込んだ女の人がもうボロボロ泣き出して、うん、うわあってなってたんですよ、うん、ほなもうあまりにもいたたまれなくなったでしょうね、うん、そうダンボーラーのおじさんが、うん、1枚ダンボールそっと書いてあったんです何してんだろちょっともう死についたような段ボールにしろ何したんだろじゃせっかくなんで、はい、陣内くんもいてますし、はいはい、陣内くんの結婚式の時ね、はい、それ披露宴とかじゃなくてあの結構神社で、あ神社は本当にもう身内神聖なすごい感じのやつに呼んでいただいたんですよ、本当にもう両家だけでやるようなやつに呼んでいただいた、うん、嬉しいことに呼んでもらったらやっぱ陣内君の親戚がね結構おるんですよ、はい、藤原家陣内家があるんですけど、はい、このなんていうんですかねこのノリの違いが結構あったんですよねこう藤原家はねなんかねもう普通にかっこいいですよみんな、うんみたいな、うん、であんまりそう結構なんかね神々しいそうしもう生田神社の中でもその死後は光に乗っ取ったとこですんで、まああんまり写真とかも良くない空気なんですけども、もうほんまにもうこんな陣内の親戚の事件記者みたいなこうもうあちこち撮ってるんですよ、カウンター来たこうデジカメで確認して OK 何やねこいつ思ってたんですよね正直僕は陣内の親戚の方ってほんで今からご両人が入場されますみたいなんでもうなんかすごい十二人みたいな、ね、ですね、で陣内もなんかこう審議に乗ってたこういう、はいはい、なんていうんですかねこうエボシみたいなエボシみたいな百人一首でしか見たことないような帽子かぶってこう出てきたのを見て、うん、そのぶっちゃ写真撮ってた陣内の親戚が藤原紀香さん見てめっちゃ可愛いめっちゃ可愛いそりゃそうやろと女優やんねめっちゃ一通りバシバシとだと、うん、めっちゃ可愛いめっちゃ可愛いってデジカメ遡ってずっとね藤原紀香さんの横顔とか見てめっちゃ可愛いめっちゃ可愛いってこうもがとして見てなんやねこの人を思ってたら最後バーって巻き戻りすぎてプライベートで撮った自分の犬の写真がパッて出たんですね、うん、それ2分ぐらい見てやがるねこれで何ちゃこいつ思ってでもなんやねん陣内家と思ってたら最後にそのもう本当に最後ちょっと軽い食事会みたいなね催して陣内のお父さんがやっぱ挨拶ね新郎のお父さんの挨拶です締めるとこですよねちょっと雨もしとしと本日は若い二人のために皆さん足元の悪い中何を言うやったかありがとうございました何じゃこの回何じゃこの回グラグラで終わったああこっちテレビで中継してんでよかった何を言うやったか何を言うやったかありがとうございましたせめてそれだけ口に出さない方バレへんかったおごそかなありましたなそこは本当にオンエアしてなくてよかった、うん、テレビあっち行かんでよかったねあそこはすごかったねもうほんまつい最近なんですけど、
こんなかっこええ人おんのかっていうぐらいかっこいい人と出会ったんです。渋っていう人と、東京駅、新幹線の東京駅、東京大阪間に来る東京駅の構内の、まあ、トイレがあるんですよね。それ結構まあ並んでたりもするんですけど、1個しかないんで。で、そこで僕、新大阪から東京にやってきて、で、トイレ行ったんですよ。おしっこしに。おしっこしたいなと思って。ほんなら、行ったこと分かると思いますけど、まあ、便、商用の便器がありますよね。はい、で、その上に、ちょっと台みたいになってるんですよ、うんはい。で、そこに皆さん、サラリーマンの皆さんとカバンを置いてるんですよね。ねうん、でこれがね、東京駅の結構高いんですよ。皆さん行って、まあ、確かめてもらうと分かるんですけど。うん、で、まあそこに、まあ僕はカバンをパッと置いて、始めたんですよね。で横もみんな、やってるんですけど、僕の横に入ったおっさんも、カバン置いたんですよ。で、おしっこを、ジャッ、もう、ジャッぐらいで、カバンが、グーンとこう。ああ、はい、僕から見たらもうすっごいスローモーションで、ね。はい、ああってなったらおっさんバーって気づいて、ほん首をグン伸ばしてこう。おでこでこうやりながら、おしっこをしたんですよね。すっごいバランス感覚やな、この人。すごいな。最後に一言、これも、定めか、って言ってた。かっこいい、かっこいい、何だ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 、いろんななんかあれがあると思うんですよ。その前に、その前に、あ、僕今住んでるマンションに、うん、まあ簡易なんですけど、ちっちゃいジムがついてるんですよ、うん、本当にまあ軽い運動できるぐらいのジムなんですけども、まあ僕別に体鍛えてはないんですけど、たまにストレス解消で重たいの持ち上げたいなってなってたまに行ってるんですよ、うん、で何回か行ってそのジム行ってる時に何回か会うおじいちゃんがいて、まあおじいちゃんなんですけど、まあ白髪で、まあ、オールバックというか、まあ後ろに流してて、でも顔が真っ赤っかで結構マッチョ、すごいんですよ体が。でも結構おじいちゃんのようにもう逆三角形で、それやのにこのブカブカのあえてタンクトップ着てアメリカ製みたいな、もうこんなおじいちゃんがいて、で僕はその重たいのガーってやってるんですけど、そのおじいちゃん自分のダンベルを持ち込んで、いつもこの肩の位置まで上げてってトレーニングやってるんですよ。すごいなこの人って、そこでスッとでもこの人ほんとすごいな、でもなんかなんか言うてるなと思って、なんか言うてるな、はい、で僕T シャツで顔こう下から持ってきて、こう目の前の汗ふくふりして近く寄ったんですよ、これやってる時に。近く寄ったら「勉強するにもしない、またあた一つ願ってるんだ」って学園天国歌ってるんですよ。このクラスで一番の美人の隣をまで歌って、一番の美人の隣そこで決めてるんですけど、早口で言うたらしゃあないやろ。ちょうどいい、ちょうどいいんだ、ちょうどいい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 。僕が小学校高学年の時ぐらいに、うん、学習塾ブームが起こったんですよ、世間的に、うん、あなんかそのみんな学習塾入れて、その将来のためにみたいなブームがすごい起こって、やっぱそのブームに当てられたのが、うちのおかんも、うん、また塾行きみたいな言い出したんですよね、うん、ちょっとうちの親父がそれで聞いて、めったに怒ることないんですけど、急に怒り出して、うん、何もいかんでみたいな言って、うん、あんまりその教育方針とか僕親父には言われたことなかったのに、その塾なんか行くなみたいになって、でおかんとえら喧嘩してて、ある日親父がそのバイクに乗れって言って、うん、後ろ乗ってこう山の方にね、うん、ビューって行ったんですよ、うん、でまあ悪かったな、そのお母さんと喧嘩してしまって、お前には見せたあかん姿やけど、うん、まあ、確かにその勉強でのし上がっていって、うん、そうしっかりした人になるっていうのは大事なことかもしれんけど、俺は人間の一番の財産は友やと思う、うん、そう友達をもっと作るような環境にお前置きたい、だからその公立の中学とかに行ってほしいし、うん、で親父そんなこと考えててんやって、うん、でまあそのなんかいい感じのこと言いたかったんでしょうね、その、うん、ちょっと川に行こうって川行って、うん、まあ、石投げたりしながら喋ってた時に、うん、こう亀がおったんですよ、うん、結構大きめの亀が、うん、で例えば友達がいなかったら、うん、本当に寂しい人生になる、うん、この亀見てみろってカッと亀捕まえて、
カン裏返して、うん、この亀も一人ぼっちやったら、うん、このまま死んでしまうんって言ったら、うん、野生すぎて首伸ばしてグーッとブリッジでこう立ってやっぱ野生はすごいなってことはまだありますよ。やっぱ野生はすごい一人で生きていける亀十分生きていける野生すぎてかどうかは分からんけどおもろいな、そうです。これちょっとね、うん、まあ、本人がいないところで言うのはちょっと心苦しいんですけど、まあ、時効ということ、うん、もう数年も前の話なんで、はい、キャラ兄弟ジュニアさんがですね、東京で活躍されてからもう大阪ってそんなに言うほど来なくなったということで、うん、大阪で仕事来た時にたまたま僕と一緒やったんですよね、うん、はい、でだいぶ空き時間が空いちゃう仕事やったんです、うんうん、そんな時にジュニアさんが「大小葉ちょっと例のとこ連れて行けや」と、うんうん、紹介してくれや、うんうん、この例のとこっていうのは僕がジュニアさんに結構東京に行って会うたびに話してた大阪にあるですね、うん、とてつもなく美しい女性の方が、うんうん、優しくいじめてくれるっていうお店が優しくなおかつ徹底的にいじめてくれるというお店が、それあまりにも僕が東京行った時にこういう店があるんですよって語りすぎたからやっぱちょっと興味あったんでしょうね。連れて行けやと、わかりましたと、行きましょうジュニアさんということで2人でその店訪ねたんですよね。こそこそわりかし大きい2人がこそこそ入っていったんだよね。でまあ僕もジュニアさんも、あ、じゃあこの方にいじめてもらいますという指名をしてね、それぞれプレイルームへ連れて行かれる時に、はい、あ、じゃあ終わったら、斜め向かいにあるコンビニでちょっと集合しましょうと、ジュニアさんって、うん、お、分かった、OK っていうことね。でまあプレイ済ましたわけですよ、うん、で僕は先にコンビニへ、まあ本当にまあ1分ぐらいの差なんですけど、ついて待ってて、ちょっと雑誌でもちょっと読みながら、うん、でそこにジュニアさんがバーッと戻ってきたんですよ、うん、でジュニアさんどうでしたかって聞いたら、いや、あ、まあな、まあわかんねんけどな、まあでもなんかっていう態度で、 あんまり楽しくなかったんすかって聞いたら、いや、まあなんかマニュアルを感じたというか、あ、こいつら仕事やからもうこうなったらこう言うっていうのが決まってんやろな、先が、読めるじゃないけど、それを感じてしまってちょっと俺はないかなって言い張ったと。ただこの俺にこう言うてる時点ではジュニアさんはそのお店の構造がですね、うん、結構壁薄めで横の声聞こえるちの知らないんですよね。なるほど、なるほど、はい、実は僕横の部屋でしてジュニアさんはいはいはい、その時僕に聞こえてきてた音声は、うん、ああ、何する、何する、何する、そうするっていう声が丸聞こえ前回で楽しんでた声が、前回で楽しんでた上に大きく裏切られて、そうするって言っていたジュニアさんの声が実は丸木声だったという。すいません、ジュニアさん言っちゃいました。何するん、何するん、そうする。驚きに満ち溢れていたという。意外とあった、意外とあった。どう思っててどうされたんですか。これはちょっと面白いエピソードというよりは、うん、もうどっちかというと都市伝説に近い、うん、話なんですけど、うん、僕が大阪のある放送局でちょっとお腹が痛くなってですね、うん、トイレに行ったんですよ、うん、で、まあ、大きい方しようと思って、うん、まあ、台の方が1個しかないトイレやったんですね、そこ、はいはいはい、で入ってはったから、うん、あ、ちょっと待っとこう思って、うん、待ってたんですよ、うん、なんかその服であるとか流すであるとかベルト付け直すであるとかで、うん、音なし何もなしに、うん、カチャンって開いて、うん、浜村淳さん出てきたんですよね。ああもう関西のもう重鎮のね、はい、映画コメンテーターの方なんですけども、はい、こう入んのかここ僕次ちょっとはい、もうすぐ始まりますんで、うん、今のうちすまし、うん、ああそうか、うん、って言うて、うん、浜村さんバーッと去っていってで入ったら、まあもしかしたらそのうんことかがあったら僕もその大事なんですけど、何もない、もう綺麗な便器ですよ。はい、あれでも流してなかったしみたいなんで、はい、でいざまあズボン下ろして
便座座ってみたら、信じられへんぐらいあの便座熱っあの便座ヒーティングみたいなのを最大限真似して熱っってなってあの人何してたんやろみたいな、すまんすまん、便所で暖取ってたんですあの人トイレで暖取ってたのか、何やろ、謎のまま、謎のままこれさすがに聞けないこれはミステリー、ミステリー、都市伝説、都市伝説、都市伝説でもない2、3ヶ月前に、あのロケの仕事でフィリピンに行かせてもらったんですよ、まあ海外とか行ったらその現地のコーディネーター人がおって、はい、いろいろ、まあ、あの案内してくれたりするじゃないですか、はいはい、あの通訳してくれたり、でそのフィリピン行った時のコーディネーターの人がすごい綺麗なフィリピン人の女の人で、はい、でわこの人綺麗な思ってた、日本語も上手なんですよ、はい、でまあ、ちょっと喋りたいなと思って、まあ、ロケの合間に、日本語上手ですねみたいなのを言うたら、あそうなんです、私あの日本が大好きで、すごい日本のこと勉強してて、前の彼氏も日本人なんですとか言って、あそうなんですかみたいなの言って、ほんで日本の何が一番好きか言ったら、この意味は分からないんですけど漢字がすごいかっこいい、あれはもう本当にすごいものだと感じ、見てるだけでもう心が高揚したり癒されたりするんで、あそんなもんなんですか、僕ら日本人やからちょっと分かんないですねって、でその漢字が好きすぎて、その前付き合ってた日本人の彼氏に頼んで、その神様っていう字を彼氏に書いてもらって、首の後ろにタトゥーを入れてると、こう神様と、はい、このまあ首の本当下ぐらい、ああそうなんですかって、よかったら見てください、日本人の人に見てもらいたいです、パッと見せたら漢字で矢沢って書いてあるんですめちゃくちゃな彼氏やね、でも彼氏にとっては神なんでしょうねちょっと言えなかったですね、これ違いますよとは、まあ、神様、芸人って結構やったらダメなことがあって、まあよく言われるのが噛むとかじゃないですか、はいはい、これをもう超えてしまったやつがおって、はいはい、僕後輩で、まあ、皆さんにも後輩になるんですけど、レーザーラモン、はいはい、今 HG すごいじゃないですか、はいはい、でまあその HG に今残念な方のレーザーラモン RG っていうの、 RG、はい、相方さん、あいつほんまにこの今の何やってんやっていうことを言ったことがあって、はい、まあライブなんですけど、はい、急にあいつが横から出てくるっていう役やったんですよ、はい、みんなが普通にライブやってるところに乱入してくるみたいな、はい、ほんでまああいつなりに用意してたつかみがあったんでしょうね、はい、多分ちょっと誰が妻夫木聡なんですか、うん、っていうのを言いたかったやつ、はいはいはい、でどこがやねんみたいにみんなに言うてほしかったんでしょうね、はい、でまあその入るタイミングとかこうなってていろいろこう緊張も徐々に上がっていってたんでしょうね、はい、でバーッ出てきて、うん、ちょっと誰がトゥマバルク高俊なんですか。トゥマバルク高俊。もう簡単でもないやろみたいな。溺れながら出てきたみたいな。明らかにそっちの方が言いにくいからな。結構レベルじゃん。結構はっきり聞こえたんですよ。誰がトゥマバルク高俊なんですか。トゥマバルクどんな名字やねんみたいな。僕の今のマネージャーがですね、言葉遣いというか言葉のチョイスがちょっとおしゃれすぎて、ちょっとイラッときちゃうとこあるんですよ。ただまあこの世界なんてスケジュールが入るでなくなるなんか、まあこれしょっちゅうあることなんですけど、急にちょっとおいしい仕事入ったね、これちょっとおいしかった仕事なくなったみたいな、例えばこういう時もスケジュール帳パー持ってきて、コバさん、いい知らせと悪い知らせどっち聞きたいみたいな言うんですよ。めんどくさいまあでも決して悪意があるわけでもなし、僕も実害を食らうわけでもなし、まあ別に怒ることもなかったんですけど、まあちょっとした事件が起こりまして、まあある番組でゲストで僕が呼んでいただいたんですよ。でその仕事はそのマネージャーにとって僕にとって相当大事な仕事やと意気込んでたみたいなんですね。この仕事うまくいくかいかんかで、この剣道小林というタレントの今後変わるって呼んでたみたいな、僕はそれ知らされてないんですよ、はい、だから普通にゲストで行かせていただいて、ほんでまあそんなね、まあ、そんなむちゃくちゃ意気込むわけいつも通りじゃないですか、まあやって、でまあ幸い皆さん結構笑っていただいたんです、はい、うん、
でまあ満足感持って楽屋に戻ったらですね、うん、ガチャって開けたらいつもなお疲れでしたっていうマネージャーがもう何も言わないんですよ、うん、ちょっとねもうこんな、うん、あれみたいな、うん、お疲れみたいな、うん、あの今だから言いますけど、コバさんね、うん、僕はこの仕事をコバさんの今後のね試金石と捉えてたんですよ、うんうん、これ言わなかったんですけど、僕はこの仕事でコバさんに100点満点取ってほしかった、うん、でも残念です、うん、今日の点数発表します。何すかこれ、面倒くさいな。でも残念です、うん、今日の点数発表します、うん、120点ですっていう。その時僕は初めてやましいって言ってた。結構めんどくさかった。めんどくさいな。でも悪意はないんでね。なるほど。